この秘訣をあなたに預ける。イエーイ。はい。というわけで、毎週出してる前線突破の攻略なんですけれども、もしですね、あなたがいなくなったら、この前線突破の攻略どうするんですかということをですね、連日全世界からいただいております。それもあってですね、今回、私がここまでやってきた前線突破をする上でのコツ、そして知識、分かっていることをすべてお伝えしようと思います。はい、まず、前提知識として3つの差分というのをお伝えしようと思います。それがこの3つですね、端末差、環境差、設定差があるということです。まず端末差なんですけれども、私なんかこの Pixel 6という端末をいつも使っています。この Pixel 6はベンチマークスコアっていうので検索してみると、このようにそのスマホ自体の性能を見ることができますので、皆さんもですね、お使いのスマホプラスベンチマークスコアで、大体のそのスマホのスペックを見ることができますので、より性能の良いスマホに乗り換えた方が、おそらく前線突破をやりやすくなると思います。次に環境差ですね。所属しているサーバーでしたり、プレイしている端末、パソコンでやってるかスマホでやってるかっていうのでも、随分動きと見え方っていうのが違うみたいです。私も以前ですね、海外の方がやってるプレイ動画なども見たんですけれども、私のサーバーだとそこでつまずくのになっていうところをスーッとね、通過してたりするので、そういった差分があるんだなっていうのは感じてます。あとはお部屋の Wi-Fi の状況でしたり、端末がですね、充電していて熱いかどうかだったりとか、そういう細かいところも微妙にですけれども差が出そうです。はい、そして最後に設定の差ですね。プロフィール画面の設定、そして一般設定の中から、パフォーマンスと画質を調整するところがあります。この設定でもですね、弾の見え方だったり動きっていうのが違ってくるので、プレイに影響が出る部分です。この3つの差を理解した上で、ハイスコアを狙う場合は、それぞれ最適化させていくといいでしょう。続いて、プレイ面での知識です。序盤ですね、ハイスコア狙いの場合は、もう一発弾を漏らすかどうかという差が、その後の展開にかなり響いてきます。なので、特に最序盤の動き、これをどれだけ最適化するかで、スコアが変わってきます。はい、続いて、運要素があるということですね。たまになんですけれども、樽へのダメージが2倍になる時があります。これ序盤で発動すると差がつく要素になるので、ハイスコア狙う場合は、この運を引くっていうのを待つのも一つの手です。さあ、今何回も試行回数繰り返してますけど、なかなか簡単には出ないんですよね。今出ましたね。このシーンよく見てください。兵士が発砲して、3が突然1になりました。このように稀に運要素で樽へのダメージが2倍になります。こういう風な序盤で2倍が出て早く樽が割れるとですね、例えば今、青マスのところで攻撃をしていましたけれども、この青マスで攻撃できる時間も増えるので、最終的なスコアが変わってきます。日曜日の前線突破の第4ステージ、5ステージ目に配置されていることが多いんですが、この二股のステージですね。この二股ステージの時、ゾンビの攻撃がめちゃめちゃ強いです。でも攻撃モーションが発生してしまったらその時点で確定で1体の兵士がやられてしまうので、特に序盤はですね、兵士減らしたくないので、ゾンビを意識して倒しに行くという立ち回りが必要になる場合があります。二股ステージはゾンビが強いと覚えておきましょう。はい、続いてアイテムについての知識です。まずはアサルトライフルですね。こちら獲得すると攻撃速度はアップします。取れば取るほど速度は上がるので、優先度高めに獲得してください。序盤に登場した時は兵士よりも先に、優先して獲得することでポイントを伸ばせる時があります。続いてガトリングの兵士ですね。これを獲得すると攻撃速度が超アップします。このガトリング兵士がいるステージではポイントを獲得しやすいので、最適ルートを見つけることで高得点を狙いましょう。続いて火炎放射で攻撃するガンプですね。このガンプはこの図のように左右に炎がゆらゆら揺れるので、正面以外の樽にも攻撃を当てることができます。例えばこのシーンだと、毎朝80のマスに兵士たちの弾丸をすべて集中させていき、左右に揺れるガンプの炎で右と左の樽を破壊していくという流れですね。続いてモニカです。モニカもガンプと同じように正面以外の樽を壊せて、より遠くの樽を攻撃できます。爆撃にはですね、範囲があって、近くの樽までダメージが飛ぶことがあるので、その特性を理解した上で、より効率の良いルートを探していきましょう。はい、このようにですね、今、モニカの爆撃は、まっすぐ行ったり左に飛んだりして、正面にいないところの樽も攻撃してくれます。
モニカやガンプといったお助けキャラが入手できるステージでは、どの樽をこのお助けキャラに任せるのか、そして自分はどの樽を兵士で注力して攻撃するのかというところを探すと良いです。続いて、プレイ面での基本技ですね。まず一つ目がゾンビの誘導です。このゲーム、ゾンビを攻撃していくよりも、とにかく的でしたり、アイテムの獲得を優先する動きをした方がスコアが伸びやすいです。例えばこのステージなんですが、最初にゾンビの群れが前にいるので、それを完全に無視して、後ろのマス、そして樽を攻撃していって、兵士の数を増やしていきます。次のこのシーンでも、ゾンビをできるだけ青マスの前から避けさせて、十分避けた後にマスに当たるように兵士たちを移動させていく。このようにですね、ゾンビに一回攻撃されてもやられないステージに関しては、先にマス、そしてアイテムを優先させた方がスコアが伸びます。ただし、前半お伝えした二股ステージに関してはゾンビが強いので、このステージの場合はきっちり倒さないといけない場合の方が多いです。続いて、基本技二つ目、横スライドですね。的に対する射撃時間をできるだけ長くする技です。日曜前線突破において、このマスの前でどれだけ兵士を増やせるかというのはめちゃめちゃ大事です。たくさんの兵士で攻撃するときに、素直にそのまままっすぐ当たるのではなくて、この円のこの部分ですね。こうすぐまっすぐ取らないで、こうじらして、このコートへヒューっていって、獲得することによって得点をより伸ばすことができます。はい。そしてここからは私もまだ研究段階ではあるんですけれども、このように大勢の兵士の円ができたときに、この円のどの部分で攻撃した方がポイント増加につながるのかというのを気にしたことがある方もいらっしゃるんじゃないでしょうか。実際にですね、私も体感ベースでは当て方によってポイントの増え方が違うような気がしてます。まずこの兵士の円なんですが、適当に集まっているわけではなくて、一定の法則に基づいています。まず一番真ん中に第1円ができて、その後に第2円、第3円、第4円という風に、この40の円で大きく見てもらえば OK です。第4円まで完成したらそれ以上大きくなることはないです。第4円が完成するまでは、この右端の部分から少しずつ兵士の数が増えていって、一つの円が完成する。そんな流れです。なので、例えばこういう風に中途半端な円の場合は、兵士の弾の数にですね、左右で露骨に差が出ます。こっち側の右半分の半円よりも、こっちの左半分の半円の方が、円の完成度が高いので、兵士の数が多いです。場面によってどこで当てるかっていうところを判断しては欲しいんですけれども、基本的に最大の円になるまでは基本真ん中、中央寄せで攻撃していくので間違いないかなっていう風な感じがします。はい、そしてここからは特に私もまだ仮説ベースでしかないんですが、これ最大円が完成した時の兵士たちの攻撃なんですよね。この攻撃の光をよく見てもらうと、弾の出方にですね、ムラがあるのがなんとなくわかります。色を変えてみましょうか。こういう風にした方が多分わかりやすいと思います。これを見るとですね、ここになんか特徴的な隙間があるのがわかるんですよね。これって、ほぼ一直線のラインに準じてまして、もしかしたらなんですけど、このラインが結構空いてるんじゃないかなっていう風に私考えてます。これはガドリングの時も同様でして、こんな感じで穴開いてるんですよね。これ先ほどの穴の開き方とほとんど同じです。なんとかして解明できないかなと思って私印刷して、トレーシングペーパーで透かして実測してみたんですけど、なんとなくなんですけど、目で見た時と同じような隙間があるような気がします。なので、最大円が改正した後は、この空いてるであろうラインを避けるといいような気がします。その方が実際点が伸びてる気がします。円になるとこういうイメージですね。こういう4円が完成した後に、この辺ですね、中央より若干右より、第1円の一番端の兵士たちから、第4円に入らないぐらいのこの黄色のラインの部分が強いゾーンなんじゃないかなっていう風に見てます。なんとなくですが、左側よりも右側に逸れたところの方が強い気がします。はい。というわけで今回は前線突破ハイスコアの秘訣でありました。この動画は良かったよ、役に立ったよっていう風に思った方、ぜひいいね、それからチャンネル登録の方お願いいたします。こちらをもとにですね、より前線突破のスコアの研究が進んでいくことを望んでおります。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。さよなら。このグラフは、この直近ですね、私の YouTube に来てくださった方の、グラフの推移なんですけど、この、何色？青色？紫？みたいな色は、これ日本の方ですね。で、
これアメリカの方ですね。で、この緑がタイの人。で、このオレンジが台湾の人。で、今までですね、全く来てなかったんですけど、韓国の方が突然この2月2日、パコーンと上がってるのわかります？すっごい山になってるじゃないですか。こんな感じで来てくださったんですよね。で、これ何かっていうと、これ2月2日って、前線突破のフレームの報酬、あれがね、最初に出た日なんですよね。これ見てもらったらわかるように、若干なんですけど、毎日曜日ずつ若干この海外からのアクセスがね、多くなってるっていうふうなことを受けまして、それもあってですね、今回ちょっと全世界からですね、要望があったということで、前線突破の動画を撮りました。もしかしたらですね、今後私の動画もですね、ちょっと日本語字幕以外の字幕がたくさんついていくかもしれません。加えて海外のね、コメントだったりとかも入るかもしれませんので、その時はですね、皆さんで、優しくですね、日本のラスト文化を教えてあげていただければなというふうに思います。以上です。